旧国シンクタンクからこんにちは。本日はですね、チャンネルクララでもおなじみの村上先生に、こちらの旧国シンクタンクにお越しいただいて、日本経済の処方箋について お話を伺いました。ありがとうございました。ありがとうございました。一言で言うと、アベノミクスの最初の半年をもう一回やろうです。そうです。はい。いや、村上先生はもうリフレ派として、もうずっと活動してるって言うとまた変ですけど。活動してる。っていうのも。別に特殊な人じゃないんで。ですよね。普通の人なんです。そう、普通のことをやってたら、はい、結局日本だともうリフレ派になったと。はい、世界的な、日本の中では変な人扱いですよ。世界的にはこっちが普通なんだというお話でよろしいですね。はいはい、で、特に強調したいのは、金融緩和の重要性。そして財政もやらなきゃいけないと。やっぱり金融財政を正攻法でやる、それがまあアベノミクス最初半年うまくいってた、あれをもう一回やればいいんだということで。そうです、はいはい、終わってしまいました、はい、終わってしまいましたっていう、まあそういう経済って結構一言でまとめるとものすごいシンプルですけど、はい、それを緻密に裏付けようと思ったらものすごい膨大なデータを今日持ってきていただいて、はいですけれども、本当にありがとうございます。まあでも我々かれこれまあ7回ですかね、過去外部講師の皆様をお呼びさせていただいて、で経済の専門家方も何人も来ていただいてるんですけど、やっぱり本筋の議論は一緒ですね。そうですね。うん、まあ当然重大なところで食い違うところっていうのは、まあ例えば消費減税どのタイミングでやるのがいいのか、あるいはそもそもこの状況でやることがいいのかみたいなのあっても、向かってる本筋は一緒だなって思いました。江田先生いかがでしょう。やっぱりまあ改めてね、いや僕毎週月曜日村上先生の番組はもうね、公開されるとすぐ見て、まあ月曜日見れない時は火曜日見て、もう本当にいや、こんなね、いい番組、タダで見せてもらって、チャンネルくらいはすいませんという感じなんですが。ええー、前田先生の番組も。はい、やっぱり今日もお話聞いて、やっぱこのコロナの問題で、世界的にこの経済的に厳しい状況が追い込まれて、まあ、実体経済かなりダメージを受けたにもかかわらず、実際的なこの経済状況というのは世界的にですね、まあ、アメリカと日本と、まあ、ヨーロッパが連携して、金融緩和と、財政出動に踏み切ったおかげで、うん、リーマンのようなこの実質的なこの実体経済の既存というのはかなり抑えられていると、うん、そうですね、うん、その通りです。それをご説明しました。本当にそうで、ねね、だからやっぱりこのリーマンショックの反省をきちんと踏まえて、うん、この日米欧は協調して金融緩和と財政出動をやったということが、この世界的にもどれだけこの日本は大きな意味を持っているのかということを、いや改めてこの再確認しなきゃいけないなというのは、もう今日お話聞いて改めて思いましたですね。うん、一番の誤算はアメリカ経済ということ、まあ、今アメリカを主に見てますけれども、はい、まあ、全般的に日本も含めて見てます。はい、小田先生いかがですか。そうですね、金融政策のお話はもう江崎先生の方でお話いただいたので、まあやっぱり消費増税を間違ってたんだなというところを、まあ再確認させていただいたということと、はい、まあ、結局、まあ、何らかの形で財政政策、そして減税ということをもう一度やらなきゃいけないんだなということと、あとは、まあ、よく言われていることとして、じゃあ3本目の矢、はい、規制改革はやらなくていいんだみたいな話とかって結構あるじゃないですか。はい、あれも、まあ、同時にやらなきゃいけないんだなということを今日改めてお話を伺って思いましたと。要は、需要面と供給面の改革はどっちか一個じゃなくて、まあ、需要面をちゃんとやって、供給面も同時にやらないとダメだっていうご理解でいいですか。はい、そうです。はい。はい、うん、でそれで結局、まあ、金融も財政も規制改革も、まあ、特に最も重視されているのは金融で、まあ、状況って財政、はい、で、まあ、それがあって規制改革が効果が出るみたいな話と理解したんですけど、はいはいはい、でも一丁目一番地はデフレマインドの破壊ですよ。そうですね、まあ、金融政策何のためにやるかっていうところ、デフレマインド、うん、デフレ期待を払拭すると、うんうん、それがなかなかやっぱりまだ十分に実現できてないっていう状況ですよね。うん、だから増税なんかしたらデフレマインドの調整ですよ。はい、そうです。まあ増税していることもそうだし、うん、またさらなる増税がありそうな姿勢を政府が見せることも、これもデフレ政策ですよね。うんうん、はい。はい。だからそれを変えられるかどうかですよね。うん、いや、これは江崎先生の方が、まあいろいろと苦労されてご詳しい話なんですけど、はい、保守の人に、そのインフレターゲット、はい、まあ 2% の、はい、
経済成長目標、そんなインフレターゲットやったら万能なのかみたいなことを散々言われてです。いや、万能とは言ってませんが、これが一番の根幹でございまして、みたいな。まあ、小泉さんの、あの、景気回復が緩やかで終わってしまったも、結局インフレターゲットを抜きだったから、っていうことですよね。結構苦労しましたよね、そこ。まあ、説得するの。まあ、あれですね、本当にね。まあ、だから金融政策の重要性っていう問題を、やっぱりまあね、チャンネルクララでは、まあ、足立先生も繰り返しおっしゃっていましたし、まあ、村上先生も繰り返しおっしゃっていただいているんですが、このね、アベノミクス、まあ、一番最初が金融緩和、2番目に財政出動、で3番目に、まあ、規制改革も含めた成長戦略、まあ、成長戦略っていうとなんかね、産業政策みたいな、ちょっとあんまり良くないんだけども、まあ、だから順番がちゃんとあって、やっぱりあの金融緩和っていうものをきちんとやっぱりやり続けて、このインフレ期待をいかに高めていくのかっていうことが、あのせっかくこの、なんていうかな、この、まあ、このコロナの問題で、まああのまあ、民間企業に対する融資というのはかなりですね、こう出てきて、それで結構お金が、まあ、あの一部の民間企業の方はもう財務状況良くなってきてるわけですから、そういうお金というのがまた再びこの、ね、建設的なこの設備投資に回るためにも、インフレ期待を高めていくということが、この、まあ、デフレマインドと破壊するということが、この今後の日本が、この、アフターコロナに向けて、あの、日本の雇用拡大も含めて必要なんだということを、まあ、改めて再確認をさせていただいて、それも、まあ、まあ、まあ、これ、ペーパー見せれませんけど、ものすごい細かい数字と、やっぱり FRB なんかのですね、この議論を丁寧に丁寧にこう分析しながら、もう本当に説得力ある議論をしていただいて、いや改めて、いや村上先生の、ね、番組をタダで見れてるね、いいのに見ないのはどうなんだろうと僕は思いましたね、はい、ありがとうございます、そうしていただいてと、うん、いやでも本当旧国シンクタンクに今までチャンネルクララタダで見せていただいてたんでって言って、特別参助会員になってくださった方もいらっしゃいました、はいはい、うん、本当にもうありがたい話、はい、家田先生にも私先生も、村上先生もお礼を主催者として言わねばと、はい、感じることなんですけど、はい、まあ、ですから多分このね、この菅政権が、あのまあ規制改革を一生懸命やるということを我々応援しなきゃいけないと思っているんですが、やっぱり一丁目一番地のやっぱ金融政策というものをきちんとやるということが前提であるという、まあ、まあ自明の前提になってるし、まあ菅総理もね、まあ、あの政権取ってすぐにまあ、ね、黒田さんに会って、あの改めてこの金融緩和を継続していくということについての議論をされているので、まあ、菅総理自身はそのことをご理解いただいていると思うんですが、自民党全体が理解しているかというとかなりクエスチョンがありますので、あのそこも含めてやっぱり民意の燃料ってよく言いますけど、うん、そういう世論がやっぱりこの金融緩和も含めたことをきちんと継続するようにこの菅政権をですねやることが、あの規制改革を進めていく上でも大事なんだという、うん、この基本をですね、まあ、とにかく確認するともに、やっぱり、まあ、旧国シンクタンクとしてもやっぱりこれきちんとメッセージ出すべきですね。そうですね、あの、まあ、多分クレマ先生とかが、あの、まあ、あの所長があのその辺のメルマガを出してくださると思いますが、はい、あのお楽しみにしていただけると、ね、で我々あの理念をすごい大事にしてまして、はい、じゃあ結局経済政策何のためにやるかっていうと、実は結局は頑張って働けば報われる社会が作れるんだ、政治はそれを邪魔しないんだな、はい、っていうことなのかなっていうふうに受け止めさせていただいて、それがあのデフレマインドだったら働いたってダメじゃんってことですよね、うん、そうですね、うん、まあ、人を幸せにするために経済学があると思ってまして、はい、それをもう学ばせていただいたなと、はい、まあ、私もあの大枠のさらりとしたことしか分かりませんので、本当にこれがプロの議論かと思って、はい、もう大変、はい、実は本物のプロ の, あの経済の議論を聞いたのは初めてみたいなもんですけど、まあ、その素人向けに話してくださるのが結構皆さんあれでしたけど、はい、まあ、本当プロ用の資料を用いてということでしたので、はい、はい
はい、ということでですね、旧国シンクタンクは、様々な、方々の、ご意見をお伺いして、そして、まあ、今回もですね、村上先生という、まあ、東大一流の、エコノミストの方のお話をお伺いして、皆様にこうやってお伝えをするとともに、政治家であるとか、まあ、政府の方々にも、提言をして、参ります。で、これもですね、皆様、見ていらっしゃる皆様の会員の、皆様のご支援、で成り立っております。今後ともよろしくお願いいたします。